5分でわかる、木津川口の戦い。2、1576年7月、毛利水軍と織田水軍の戦いが大阪湾の木津川口で繰り広げられました。織田水軍は船に体当たりして毛利水軍の船に乗り込もうとします。ところが毛利水軍の砲録弾を食らい、体当たりするどころか燃やされる始末。織田水軍は大敗北を喫し撤退しました。織田水軍に勝利した毛利水軍はその後、淡路島に拠点を置いて大阪本願寺に物資を届けることになります。大阪本願寺は籠城する期間を延ばすことができました。